放送され始めた1999年10月20日以来3回も違ったアーティストによって歌われ主題歌として使われています。2年前までは恥ずかしながらワンピースといえばルフィのみの知識量、学生時代ワンピース見てないの？それは人生損してるわと100回は言われ、やっと見始めたのは2年前。アニメや漫画で泣くのはスラムダンクだけと思っていましたが、エピソード1から見始め早々に大号泣。そこから暇さえあればワンピースの生活を送っておりました。多い時では1日に10話ほど。 Amazon プライムありがとうございます。助かっております。今回の演奏者ビオラ大辻弘乃さん、ゼロ平井真奈美さん、お二人の SNS は下の概要欄に貼り付けてありますので、ぜひご覧になってみてください。最後まで見てくださりありがとうございます。バイオリンはじめチャンネルではクラシック音楽だけではなく、いろいろな曲やバイオリンを身近に感じてもらえるような楽しい企画を盛りだくさんでお届けしております。ぜひチャンネル登録高評価をお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。またねー。